昔、マナの力によって進化した文明が地上に栄えていた。やがて人々はマナの力を戦争に利用するようになり、マナの要塞と呼ばれる巨大な船を生んだ。しかしあまりに強大なその力は神々の怒りに触れ、神獣が地上へと使わされた。要塞と神獣の激しい戦いが世界を炎と毒で包み、地上からはマナが失われていった。その時、聖剣を携えた勇者によって要塞は落とされ、神獣も人々の前から姿を消した。戦争によって文明は失われたが、世界には再び平和が戻った。時は流れ、歴史は繰り返す。待ってくれよ。のグズ、ぼやぼやしてたら見つかって村長にまた怒られるぞ。そうだよ、村の掟じゃここに来ちゃいけないんだぜ。なんでもお化けが出るとか。へへん、大人たちも幼稚だよな。俺たちが怖がって近づかないと思ってんだから。でもばあちゃんが昔滝で光り輝くものを見たってさ、きっとすごい宝があるんだぜ。さ、先を急ごう。落ちる。
はこっちの方だな。よ、さあ剣を抜くのだ。誰？なんだこの剣は。うん、な、眩しい。あ、お化け。よ、剣を頼んだぞ。なんだ。あ、剣が。どんどん光が消えていく。村に帰ろう。やばいぞ。
か、あたしゃ悪い。まあ、そんな剣振ります。政権がこの村を守ってくださるとされ、バカ野郎、なんてことをしたんだ。お前みたいなよそ者が抜いちまったらおしまいだ。お前なんか、
よくやったぞ。待ってろ、今引っ張り上げてやろう。どうやら本物の聖剣らしいな。大変なことになった。どうしよう。世界に危機が迫った時、勇者によって引き抜かれるはずの伝説の聖剣だ。しかし君はまだ若すぎる。きっと聖剣に何かが起こったのだろう。これ差し上げます。いやダメだ、聖剣は力を失ってしまっている。この剣を蘇らせなければならない。それは剣を抜いた者にしかできないのだ。どうすれば。水の神殿のルサルカ様に聞くといいだろう。200年もこの地を見守り続けてきた方だ。何かいい知恵があるかもしれん。村長が家に来いってさ。では私は用があるので先に行くぞ。私の名はジェマ。神殿で待っているぞ。早く行け。村長、このままほっとくのか。そうや、安心できないわ。いつまたモンスターが現れるか。困ったことをしてくれた。その聖剣はこの村の守りだ。突然モンスターが現れたのも。そうに決まっておる。出て行け。そうだ、出て行け。はあ、残念だが仕方ない。よ、地下に宝箱がある。だから私は嫌。やはりもともとよそ者のお前。それ見ろ。寂しくなるけど仕方ない。あんたが村にいると思わず。お前はまだ幼かった頃だが、お前、私は身寄りのないお前を引き取り今日まで育ててきたが、お別れだ。きっといつか母親に会えるよう祈る。寂しくなるけど仕方。それ見ろ、お前が聖剣なんか抜くからだ。で、一泊ゴルクですがお泊まりになりますか。一泊ゴルクですが。
一泊、はい、もう準備はいいのか。村長の命令でお前はもう村に入れられないんだ。我々はパンドーラ。その一つじゃろう。聖剣の力が少
少し回復しておる勇者。モンスター以外にも剣の進化力を回復する封印があるかもしれん。それを見つけるのじゃ。私はかつてその時にこの世界を支えるマナの力のことを教わった。それジェバイ、帝国の動きに気をつけ。マナの要塞？あの世界を滅ぼしたっていうおとぎ話の？おとぎ話ではない。本当に要塞はあったのだ。帝国は要塞を蘇らせようとしている。帝国各地の神殿にあるマナの種子の封印を解く。この神殿の周りにはすでに何者かが。よ、ハンドーラ王国で何やら不穏な動きがあるようです。わからん。ジェマイ、国王に会い帝国に用心。わかりました。では早速。ガイアのへそと呼ばれる洞窟に向かい、ドワーフの鍛冶屋があると聞く。ドワーフたちにその聖剣が進化し技レベルを。何をそんな。どうすれば。お主自身が聖。さあ祭壇のマナの種子に。これで世界のどこにおっても、その聖剣には、世界には、ここを含め、この先錆びついた聖剣だけでは不安。聖剣と共に使えば聖剣と同じようにし回復してやろう。セーブをしておくかね。まずはジェマも言っていたガイアの。ガイアのへそへは南のパンドーラを回復してやろう。セーブをしておく。まずはジェマも言って。ガイアのへそへは
儲かってるかにゃ。おっと、はいはい、掘り出し物もありますな。Thank you.
パンドーラ王国の君が来たら通せよ。ジェマ殿から聞いておる。ジェマ殿、タスマニカ国からいらっしゃ、それから言っておくが、パンドーラ。ディラック兄ちゃん、早く。知ってる？最近、町の人々、この国も。
パッ